はい、森田九郎です。今日は、足指についての動画を上げていきたいと思います。足指ですね。この足裏と足指の関連があるってぐらいもご存知ない方も多いと思うんですよね。はい。だって、指こう動かしたらさ、ここだけじゃなくて、ひらも動くじゃないですか。で、足もそうで、足指って言っても、足指ってここだけじゃないんですよ。これ骨で出すと、こういう風な状態になっているので、この足指は、ここからですね。うん。なので、ここから、はい。もうここから足指が始まってると思っていただきたいなというところで、はい。で、よく土踏まずという風に言いますが、この土踏まずの部分も、3個あります。横から見たときに、よく、こうですね。こうなった時の、この内側のアーチっていうのがあるんですけど、これがこの骨ですね。この骨がある。この骨が落ちてくる状態を、扁平足っていう風に言うので、そのアーチが潰れる、ここがぐしゃっと潰れてくる状態のことを言うんですね。だからこれ崩れてしまっている状態。で、次にこれ外側ですね。外側のアーチっていうのは、こっちですね。ここのことを言いますけど、ここって全部地面についてると思うじゃないですか。でもこれ骨で見てほしいんですけど、この骨、小指の骨はここから始まっていて、ここには溝があるんですね。はい。ここには溝があって、実際のところ、一番ちゃんとアーチがある状態で、ここが指一本突き抜けるような状態になるんですよね。はい。実際のところ、これが外側から足を見た状態になりますが、こう僕もこうしたらくっついちゃいますね。ここが。ただ実際のところ外側の、これ外くるぶしなんで、外側から見ると、こういう状態。で、僕もね、まだ完璧ではないので、この状態で小指がちゃんとついていて、これぐらい、開いてる状態ですね。ここから指が抜けれるぐらい、指一本抜けれるぐらいの隙間があるというのが、横アーチが形成されてますね。外側のアーチが形成されてますねっていう状態です。これが、内側からもこうですね。これがこういう風に、ぐしゃっと肉が潰れていってしまってたりしたら、良くないよという状態です。はい。こう縦から見たときに、横アーチが、こういう風にもう肉がはみ出ちゃってる人、こっちにぐにゃっと、ここの肉がね、はみ出ちゃってる人とか、も多いですね。横アーチが潰れちゃってると。で、また、ここの内側のアーチが潰れてきてしまうと、ぐしゃっと、この骨がね、潰れていってしまって、で、こう飛び出して外反母趾。で、こう飛び出して、こっちの指はこういう風に内側に入るんで、なんかこうね、ガコンガコンとなってるのが外反母趾ですね。同じように、ここの肉がはみ出してきて、この指が開いてきてしまうと。外側に。こう開いてきてしまって、で、こっち側について内反小趾と。こういう感じ。っていう風になってしまうという人が結構いらっしゃるんですが、それはこの外側のアーチ、内側のアーチが潰れてしまった結果起きるんですね。そんで今、内側のアーチと外側のアーチの説明をしましたが、ここ空洞になってるじゃないですか。ここの空洞になっているここが、内側のアーチと外側のアーチで形成されて、ここですね。足の甲の部分からできている、これが横側のアーチ。こっち側に空洞になってる。という状況なわけですね。はい。なので、ここに空洞ができることによって、ポンと立った時に、かかと、小子宮、母子宮とあるこの3点がね、ポンと三脚のように立っている状態っていうのが、いい状態なわけですね。で、実際三脚というと、もうこの小子宮と母子宮の部分で、ここで終わってしまうので、ポンと立ってしまうので、これだとこことここだけで立ってるような感じになってしまうので、よくね、ここの部分が浮いてしまう、浮き指とかっていうのはね、言われるんですけど、これはね、
まあ足の指、足の裏の筋肉の低下っていうのも一つ言えるんですけど、まあそれだけじゃなくて、単にここのすねの骨、ここのすねの骨がさ、ここにあったらいいんだけど、ここにあったらちゃんとグッと指までちゃんと踏ん張れるんですけど、これをね、こっちに膝を伸ばしきって過伸展しちゃうと、体重が、それは、後ろの方行っちゃうでしょって、という状態なんですね。うん。で、結構前重心になってる人がいるとかっていう話なんですけど、このかかとが後ろに行きながらも過伸点で、上体、体ですね。体自体が前に行ってしまって、すねの角度がこっちなのに、体が前に行って、こういう風に前重心になってるっていう風になると、浮き指状態の前重心にはなると思います。はい。なので、僕は、浮き指に関しては、足指の筋力低下、もう関係ないとは言いませんが、大事なのは、すね、膝だと思っているので、浮き指に関してはどうですかっていう質問は、また、浮き指に関してはまた別の動画で上げさせてもらえたらなと思います。今日はこの足裏の筋肉についてですね。で、実際のところ、どこなのっていうところがあるんで、僕の足の裏こんな感じなんですけど、まあ僕結構綺麗な足だと思うんですよね。はい、この内側のアーチ、形成するところに、ここですね。はい。この筋肉。この黄色の部分ですね。ちょっと黄色、わかりづらいんですけど、この後別の説明で赤とか青とか使いたいんで、ここでは黄色を使います。で、外側のアーチ、ここにありますが、ここの外側のアーチを形成する、ここの部分を、こういう風に。もう色が違うじゃないですか。土乗ってないわけだから。ここね。はい。で、横のアーチがこういう風にあると。うん。で、まあ、こういう風に、ここですね。こういう感じで、ちょっと黄色で分かりづらいんですが、こういう感じで、ここの溝を作ってほしいんですよ。ここの溝を作ることによって、どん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 これが高くなっていってあげると、足がさ、こういう風に上がるでしょ。うん。こういう風に。うん。で、もう逆にこれが潰れてくるとどうなるかっていうと、こういう風に広がっていっちゃうわけですね。こういう風に広がってっちゃうと、足自体が横幅広がっていくのと、広がるのに対して指は内側に入っていくというようなことが起こりやすくなってきます。はい。で、ここの筋肉、外側の筋肉、足裏の筋肉が鍛えられることによって、こういう風に溝を作っていくというところですね。はい。で、実際のところ、この、内側のアーチを作るためにはどうしたらいいのかっていうところで、ここの筋肉ですね。ここの筋肉がすごい重要になってくるんですけど、こう、iPad で説明すると、こうですね。ここにある母子外転筋っていう筋肉です。母子外転筋っていう筋肉は、今、こういう風にあるでしょ。僕がこう力入れたら、こっち側に力入れたら、ここに筋ができました。これね、グッと。はい。ここの、こうするね。ここの筋肉ですね。はい。ここからついてるんで。もう色塗っちゃうです。後で洗えばいい。うん。ここの筋肉が母子外転筋。ここの筋肉が足の親指を外転、外側に持っていくための筋肉ですね。うん。ここです。ここにあります。はい。で、もう一つ、外側。外側は、ここですね。小子外転筋っていうのがあって、これは小指。これですね。ここにある筋肉です。なので、こう、ここにあるよと。汚ねえな。ここにある筋肉です。うん。それぞれ、これらの筋肉が縮まることによって、ここが縮まることによって、この指が
こっちに引っ張られる。ここからここを縮めることによって指がこう開いていくってことですね。で、実際親指もここの部分が縮まることによってこっちに持ってかれるので、両方の外転筋が広がることによってこういう風に。で、ここが縮まって指が広がる。逆にここの筋肉が弱ると開いてきて、ここも広がって指は内側に行っちゃう。なので、ここですね。ここを締めていくっていうためには、今の母子外転筋と小子外転筋。この真ん中から考えて外側なんで、それぞれ外転筋っていうのが働くことによって指が外に開かれると。ここの筋肉が、しっかり働いてないともう足が開いてグラグラ状態なので、その上の骨のすねですね。ここがこう地面バーンってついた時に、ここがぐにゃぐにゃぐにゃっていう風になっちゃうんですね。ここでしっかり体重をバンって支えるためには、このすねが、安定するためには足の裏がしっかり働いて、膝の位置が安定して、股関節までエネルギーが届いて、ちゃんとお尻に伝わると。だから、ここがもうふらついてしまうと、ふくらはぎとか、ももとか、への負担が出てきてしまうと。もうここでさ、アーチがないとこっちにぐしゃって潰れちゃうわけだから、潰れちゃったらさ、もうこうなるかこうなるかしかないわけですよ。で、膝が内側に入ったりだとか、で、股関節もこうぐしゃっと潰れてしまったりだとかっていうことが起こりやすいので、ここがまっすぐついてくれないと、お尻の筋肉がうまく使えなくて、結果的にももが太くなっちゃう、ふくらはぎが太くなっちゃうっていうことが起きてくるということですね。はい。で、次に大事なのが、指を開く方だけじゃなくて、今度は指をこう、屈曲ですね。低屈と言いますが、この屈曲方向へ持っていく筋肉っていう、さっきのは外へ広げる筋肉ね、指を外へ広げる筋肉。次は、屈曲させる筋肉なんですけど、さっきのこの筋肉の中であったこの真ん中ですね。端子屈筋っていうのがあります。この端子屈筋っていうのは見てわかると、4本、親指以外の4本に全部くっついていますので、この動きですね。この動きをしてくれる筋肉です。はい。で、それを書くと、ここのかかとのここからついていて、で、こういう感じに4本についてるという状況ですよね。はい。ちょっとここまであるという感じで、ここです。はい。なので、この人たちがちゃんと働くことによって、こうですね。ここが縮むことによって、この4本の指が動いてると。小指を外側に持っていくのがさっきの外転筋ですね。小指。外転筋。で、屈曲させるのが親指の、屈曲させるのはここの端子屈筋ですね。はい。はい。じゃあ、親指はという風になりますが、この親指のところは、ちょっとね、これだと分かりづらいかもしれないですけど、この部分にある端母子屈筋。ここですね。ここにある端母子屈筋っていうのがあって、ちょっとわーってなってて分かりづらいんで、端母子屈筋だけ書くと、ここですね。ここにあります。こういう風にあるんで、これがこう働いて、親指が動いてます。なので、こういうチョキ、チョキ、チョキ、チョキの動きは、端母子、母子の方の屈筋。あとの4本の、端子屈筋。母子屈筋、端子屈筋。という感じ。この横に広げる動きと、こう、チョキチョキする動きとっていうのが、まず基本として両方できれば、ここの筋肉、足裏の筋肉は非常に使いやすくなるので、この色分けしているここをそれぞれ鍛えていくトレーニングをすることによって黄色の部分のアーチを作っていきましょうという話ですね。はい。では、早速動いていきます。指がどうしても動かないっていう方は、この後動画で、動かない方用の、エクササイズをやりますので、まずは、やりたいエクササイズ。これができるのが理想ですというエクササイズをやっていきます。まず指を全部浮かしますね。で、母子外転筋を使いたいので、だいたい親指と親指の間が指1本分ぐらいの隙間を開けてもらって、親指と親指をくっつけるようにして地面につきに行きます。こうです。
3、4、5、6、7、8、9、10。これによって先ほどの内側のアーチの親指を外側に持っていくよという筋肉を鍛えていきます。次が指また全部浮かした状態で、今度は小指外転筋の方ですね。外側のアーチのケースです。小指を外側に3、外側に遠く4、5、6、7、8、9、10。はい。で、それぞれが動かせたら、それぞれを制御した状態で、別の筋肉を動かすということをやっていきます。まず、親指をこうやってついていただいて、母指外転筋を収縮させて止めた状態。この止めた状態で、小指外転筋、小指を外側に持っていくと。2、3、4、5、6、7、8、9、10という感じ。はい。それで、またちょっと休んでね、休みながらやってください。で、指今度全部上げて、今度は逆です。小指がついた状態で親指を突き抜く。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10という感じ。真ん中の3本の、指はなるべく浮いててほしいんですけど、持ってかれる分にはまあ構わないですが、なるべくつかないように意識はしておきましょう。まああとね、こういう風な、こうピコピコピコという動きもできればいいですけど、はい。で、小指の方から順番にこういう風についていく。指を広げながら、波のようにウェーブしていく。という動きも、まあ5回ほどですね、できるといいでしょう。そうするともう結構足の裏が熱くなってくると思います。はい、そしたら今度は、屈筋ですね。単母指屈筋と、単指屈筋の、屈筋群をこういう風に指を動かしていくチョキチョキの動きですね。はい。これも、親指をグッと。もう骨がここから筋肉を動かしてる。ここを縮めることによって、指がここから動いてるよっていう意識をするために、この骨が動いているので、他の指は上がっている。だから4本の指を上げて親指だけがこういう風に降りていくという動きと、他の4本がしっかりこっち、今度はこっちからこっちに向かってここを収縮させることによって親指は上がっていくっていう状態でこっち。で、ここがギュッと寄ってますね。はい。これのチョキ、チョキ、チョキ、チョキという動きです。で、両足でやっていただいても構わないので、こうやって足を上げる必要はなくて、はい、ちょっと自分で足をこの辺でいいんで、浮かしてる状態でやってもらえばいいので、この状態で10回行きましょうか。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10と、やると、この辺がね、つりそうになる方とかっていう方が結構いらっしゃるんですけど、それはこの辺の骨がちゃんと動いてなくて、筋肉だけで行こうとしている状態になるので、これも後で解説をしていきます。まずは、さっきの外転筋でしっかり指を開くことができないと、ここが動かすことができないので、まずは指を広げるところっていうのが非常に重要になってくるんですね。はい。で、まあ、結局、指が動かないよって言って、この動画見てる方が非常に多いと思うので、まずコツですね。この、外転筋が働かないと指が広がると。ここが広がるよと。足自体が広がるよっていう話をしましたが、ここを自分でギュッと締めてあげると、こっちの指が外に開きやすくなるんですよね。はい。これで力入れろというわけではなくて、この辺でギュッと自分で締めてもらって、で、親指を掴んで、こっち側に、外側にね、こう開きながら、痛いの我慢しないでくださいね。痛いのはダメですけども、痛くない範囲で指を外側にグッとこう、
持ってってあげる。で、その時にちょっと力を入れながら、自分でこっち、外側に開きながら、ここも掴んだから開く。開いたものをこっちに、こっちに、こっちに、こっちに持っていくっていう感じですね。うん。これをまあ10回ぐらいやってもらうと、この掴んでるここの母子外転筋のところが、筋肉が硬くなってるのをイメージして、指の掴んでるところが、硬くなってんな、使ってんなっていうのをイメージしながら動かしてあげると。いいですね。はい。で、同じように小指側も掴んで、そうするとこうちょっと開きやすくなるので、こう、外側に。ここをしっかり掴んであげながらやるのがポイントですね。はい。で、こう指をね、外側にこう持ってってあげるのと掴んであげるっていうことで、で、力を入れる自分で。しっかり。で、今こっちの掴んでるこの小指外転筋の方が、筋肉ちょっとピクピクしてんな。みたいなのを感じながら、これも10回ぐらいやってもらうっていうのと、あと、クッキングですね。クッキングに使ってあげるときには、もうここ、骨がね、ここからあるので、ここを動かすつもりで、自分でね、この辺をこう、いつもね、ほぐしてあげるのも大事です。関節がね。こことかもこう動かしてあげたりとかしないと、ここがもう固まっちゃってて、ここのほんの1ミリの動きがないから筋肉がつっちゃうとかっていうことが起こりやすくなってくるので、この辺をね、動かしてあげる。なんかボールとかでほぐすっていうのも大事なんですけど、こう一個ずつのね、骨を感じながら動かすっていうのも大事です。ここをこう互い違いにこう動かしてあげながら、で、ここもう4本の指をこう掴んであげるように、ぐーっと、もうこの指のところじゃなくて、もうここから掴んであげるような感じで、ぎゅーっとしてあげる。で、親指をこっちに持っていく。で、この状態で力入れる。そうするとこの辺に力入ってるのがわかると思うんですよね。こうするとね、釣りにくいと思います。足は。ぎゅーっとこの状態で力入れる。っていうのと、親指を下げて、今度はこっちの指を全部、こっち側に持ってって、で、こっちの親指は下に持ってって、で、この状態で力入れる。ぎゅっと。だから、こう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 っていう風に自分の手で動かしてあげることと力を入れること。だからここに筋肉があるよというのを自分で触りながらも感じながら動かしてあげていくということがまず重要なので、これをね、やり続けなきゃもう使わないと足の指は蘇らないです。はい。で、また、これができるのに足の指が動かせるのに足が太いよっていう方が時々いらっしゃるんですけど、そういう方とかなんかは、結局、指は動くんだけど、使い方がうまくできてないっていうことが結構あって、それはさっきの浮き指じゃないですけど、そういうところも含めて、すねの位置とか、膝がねじれちゃってるとか、股関節がねじれちゃってるだとかっていうようなことが起きているので、しゃがみ方がおかしいとかね、足の使い方自体、歩き方がおかしいとかっていうような原因があったりするので、足の指が動けばそれで OK じゃないですけど、足の指が働かないと、膝とか股関節いくらやっても、やっぱり 100% いかないっていうところがあるので、指がちゃんと動かせるようになることはまず大事です。だからといってそれだけでは100点取れないので、はい。それはまず踏まえた状態で考えてもらいたいなと思います。はい、いかがだったでしょうか。はい、足、指、足裏ということで、女性はね、どうしても人体が緩い方、例えば、肘がガコンといっちゃうとか、膝とか股関節、肩周りとかが柔らかすぎる、緩い方っていう方が結構いらっしゃって、足も例外ではなく、この筋肉だけじゃなくて、この周りに人体が死ぬほどいっぱいあるんですね。はい、だからその人体が硬い人と緩い人だと、やっぱりこの潰れやすさって全然違うので、はい、柔らかいとやっぱ潰れやすい。っていうことは、筋肉をしっかり鍛えることと、あとはもう感覚的な正しいポジションっていうのを覚えておくしかなくて、潰れやすい人とかなんかもうグラグラで不安定な方とかが多いから、その分やっぱり靴がすごく重要。やっぱりサイズが合った靴が大事だよっていう風に言ってる動画全然人気なくて、はい、靴の動画もぜひ見ていただきたいんですが、はい、それだけじゃなくて、いろいろ売られてますよね。なんかこう、ね、外反母趾用のサポーターとか、なんか指になんかつけるやつとか、それが合うと思うなら全然僕はやってもらってもいいのかなとは
思うので、否定はしないんですけども、まあ、インソールとかも、はい、どうしてもね、やっぱ人体を鍛えることっていうのはできないので、はい、もうできるのは筋肉と感覚だけになるので、それをやっぱりサポーターっていうもので、カバーしていくっていうことは別にダメじゃないのかなっていうふうには思ってます。はい。まあ、5本指のソックスとかなんかは、ただこの指の間が蒸れないだけじゃないのかなっていうふうに思うので、別に5本指のソックスを使ったからといって指が動くようになるかつそういうわけではないですし、5本指のシューズとかなんかも、ね、まあそこまでっていうふうには思いますけど、はい。まあ指が窮屈じゃないかなっていうところは靴の場合はあると思いますが、靴下はそこまで効果っていうのはあんまり感じないかなと思います。はい。靴下もなんかこうね、アーチサポート的なやつとかいっぱいあるので、それを使った方が足が安定するよっていうことであれば、そういうのも使ってもらってもいいのかなというふうに思います。はい。で、まだまだね、足の裏全く感覚がないよっていう方とか、まあそもそも靴が合ってないとか、あとは足の裏を地面につく機会が全然ないとかっていう方とかも非常に多いので、はい、そういったところを改善していって、ぜひ美脚を作っていっていただければなというふうに思います。今日は以上。